はい、まず中心の軸にはもう塗ってあります。こんな感じで。この古いグリースそのままにしちゃいますね。で一回これかぶせて、かぶったら、はい、こうネジ締めます。こんな感じです。ではい、仕上げ締め完了です。ここ一箇所なめちゃったが、まあとにかくこれかこれどちらかを入れます。一度止めます。色的にこれっぽいのでこれ入れちゃいます。ここからね絞らなきゃ。